かかし、農業の救世主が現れたって知ってる？え？農業に救世主？そう。今世界情勢が緊迫化してる中、日本に肥料が入りづらくなって肥料が高騰化してるってこの動画でお伝えしたよね。うん、そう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 、この動画で言ってましたね。実は野菜作りに必要な肥料の中でリン酸という肥料があるんだけど、この肥料はもともとリン鉱石という鉱石から生成されて作られる肥料なんだけど、そうなんだ。このリン鉱石が今手に入りにくくなってるんだよ。そうなの？そう。そして肥料の値段がどんどん高くなってるんだけど、実はそこに救世主が現れたの。今日はそんな話をするね。本日も学校の先生として農業を教えてた塾長とスーパーアシスタントのかかしのかかしでお送りしたいと思います。塾長、農業の救世主が現れたってどういうことですか？はい、実は先ほど説明したように世界情勢が緊迫化している中、ロシアからリン鉱石が運ばれなくなっちゃったんだよね。ということでどんどん肥料の値段が上がってきてるの。そういう裏側があるんだ。そこで最近リン鉱石の代わりにリンを作り出す方法はないかと考えた人たちが、実は再生林っていうのを作り出すのに成功したんだよ。再生林？塾長、もっと詳しく教えてください。はい、それでは今日は農業の救世主再生林についてご紹介したいと思います。お願いします。ではフリップカモン。ということで今日は再生林についてご紹介します。お願いします。塾長、再生林って何？ OK、 じゃあクイズです。さあかかし、再生林って一体どこから取り出すと思う？え、何そのアバウトな質問。だよね。でも再生っていうことはもともと何かに使われてた、それをもう一度作り変えるってことだろうから、再生するもの、再生するものを、紙とかペットボトルとかそういうものから再生するんですか？だと思うよね。やっぱり違うんですか？そうなの。じゃあ答えいくよ。答えはまさかの汚水から再生するの。汚水？塾長、汚水って僕たちがトイレして流れていくあの汚水ですか？ああ、そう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 、そうなのよ。なんで？僕たちの体からリン酸が出てくるの？ね、不思議でしょ？
ということで解説いくね。はい、お願いします。実は化成肥料に含まれるリン酸っていうのは野菜などの農作物に吸収されて花や実を元気にする効果があるんだよね。あ、それこの動画で説明してましたね。さあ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 、そのリン酸を吸収した野菜を食べてもこのリン酸自体は人の体に吸収されずにある程度出ていっちゃうの。うんちになるってことですか？そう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 、そういうこと。吸収されないんだ。そしてそのまんまトイレを流して下水所に流れていくんだよね。いってらっしゃい。でもね、このまんま下水処理場にこのリン酸がたっぷりになってるうんちが流れていくと下水処理場困っちゃうんだよ。なんでですか？はい、実はこのリン酸に困ったのが福岡県福岡市にある下水処理場なの。こういう下水を一度きれいにして、そしてきれいになった水を海に流すんだけど、さあその時に困るのがこのリン酸をたっぷり含んだ水をそのまんま海に流しちゃうと赤潮って言ってプランクトンが多く発生しちゃうの。なんか聞いたことありますね、赤潮。海が赤くなっちゃうやつですよね。そう、この赤潮、プランクトンが多くなっちゃうと自然に泳いでる魚たち、プランクトンが多すぎてエラが詰まっちゃって息ができなくなるっていう事例もあるの。魚さんかわいそう。でしょ。さあそこでどうにかしてこのリン酸を取り除けないかと考えたこの福岡市の下水処理場はなんと微生物の力を借りてこのリン酸を取り出すことに成功したんだよ。微生物で取り出す？そう、すごいでしょ。微生物？どうやって取り出すんですか？はい、そう、ここで使われる微生物の特徴として酸素を加えると水の中のリン酸を吸収して、そして酸素を抜くと吸収したリン酸を逆に吐き出すという性質の微生物を使って、そしてそこに水酸化マグネシウムという物質を投入することで化学反応を起こしてリンを結晶化することに成功したの。それがいわゆる再生リンってやつなんです。すげー、めちゃめちゃ科学的でしょ。でも塾長、これもともと僕たちのうんちってことは匂いがきつそうなんですけど。うん、かかし、実はこの結晶化された再生林の匂いは全くと言っていいほど気にならないぐらい匂いがないらしいよ。え、そうなんだ。それもまたすごいな。そして2022年の4月に福岡市は最新の設備を導入したことでこの
再生林を年間なんと100トン生成することができる見込みなんだよ。すげえ。ってことはこの再生された林を肥料に使ったらまたお野菜育つってことですか？そう、かかし、そういうこと。SDGs。 あ、そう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 、上手に循環して無駄をなくす素晴らしい活動だよね。冒頭で説明したみたいに、日本にはこの銀鉱石っていう物質はもともとないから、こうやって下水から銀酸を回収できたら無駄なく使うことができるよね。うん、素晴らしい活動ですね。いやー、知らなかった。そしてこの先2050年までにこの銀酸の需要っていうのは倍ぐらい伸びるって言われてるの。え、そうなんですか？うん。でもその一方、世界の銀鉱石っていうのは2040年を頭打ちにどんどん数が減っていくとも言われてるの。わあ、それ困りますね。そう。ということで、世界的にこの再生林っていうのがとても注目されてるの。へえ、福岡市すげえ。リクト、めちゃめちゃ勉強になりました。今週もありがとうございます。なんか農業をやってるとすごく世界の動きって見えてきますね。でしょ。そう、そうなの。第一次産業を担う農業、それをするためには世界の動きっていうのをよく勉強しとかないといけないということ。いやー、勉強になったな。皆さん、こんな感じでこの農業塾チャンネルでは農業や家庭菜園のお得情報、ためになる情報を教えてくれるチャンネルです。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。チャンネル登録が一番の応援になります。どうぞ、何卒よろしくお願いします。じゃあ塾長、いつもの挨拶いたしましょう。はい、ではいつもの挨拶いたしましょう。皆さん、準備はよろしいですか？はい、それではいきます。せーの、まったねー。バイバーイ。最後までご視聴いただきありがとうございます。最後まで見てくれた皆さん、